はい、こんにちは。札幌7位美容師の山口元です。今回は、美容師さんより上手に切る自宅で切るカットの方法をお伝えしたいと思います。多分このね情報はね、美容師さん見たら多分おいこの野郎って多分なっちゃうと思うんですけど、多分そこそこの美容師さんより綺麗に切れる方法が自宅で一般の人が切れるんじゃないかっていう方法があります。まあお子さんのねカットでも使えるような感じです。まあ例えば女の子だったらボブのスタイルだったりとか、もう2歳児とかね、イヤイヤ期の子供とかでも大丈夫な超簡単な方法っていうのをお伝えしたいと思います。まあ大人でも使えるカットですので、結構内容としてはめちゃめちゃいいかなと思うんで、内容がもし、いいなと思ってくれたら高評価とチャンネル登録ですね、モチベーションをね上げるという意味でも、まあシェアとかねたくさんしていただければ非常にありがたいなと思います。で、あのサイトを運営している方とかでホームカットの動画を使いたいという方がいらっしゃれば、あのぜひ使っていただいてもいいかなと思っております。結構長い、やばい、かなりやばい内容になるかなと。超シンプルで誰でもカットできるけど美容師さんのクオリティを超えるっていうような動画を配信したいと思います。で、あんまり今まで出たことがなかったんですけど、うち の, あのスタッフの、まあ、美容師もねできるエステシャンなんですけど、21でね、結構ねあの真面目なんで、あの表情硬いと思うんですけど、 VR 使ったヘッドスパですね。これねちょっと使って、まあ、すいませんね、ちょっと本題の前にちょっと宣伝みたいな感じになっちゃうんですけど、あの彼女がやってまして、この VR をねこういう感じですよ、つけて、ヘッドスパ受けるんですけれども、頭皮洗浄っていうのもあるんですよ。で、頭皮洗浄っていうので、あのちょっとタンニンっていうのを使うんですけど、その頭皮洗浄によって髪の毛の腰で出したりとかですね、でトリートメントとしてもめちゃめちゃ効果あるんですよ。持続性もあるし2週間ぐらい持続するんで、トリートメントとしても全然使えるかなって感じだよね。結構いいサラサラになるよね。で、ドライヘッドスパの要素もある、まあ、最後スタイリングしてね、ちゃんと ある程度あのブローとかスタイリングをしてねさせていただいて、かなり破格の金額で今やっておりますので、でシャンプー台での、スパとドライヘッドスパと頭皮洗浄とこの VR がついてるんですね。で、五感を刺激するので、視覚とか嗅覚とか味覚とか、まあ、いろいろねその五感を全部刺激するっていう、全く新しいヘッドスパを僕が考えましたんで、それが VR ヘッドスパになります。あのイヤーですね、結構耳も需要があってイヤーエステもやってます。まあ、ダイエット効果があったりとか、耳の赤掃除のね歯石だったりとかも、まあ、スコープを見て、なんだろう、耳赤取るだけじゃなくて、まあ、ちょっとねマッサージもちょっとありますんで、フェイシャルの工程で、肌が傷まない日焼けサロンで、そのままタンニンを使うんですけれども、タンニンとは北海道の玉ねぎの成分を使ったものをちょっと使います。肌がまあねスベスベになりながら色がちょっと黒くなることによってちょっと健康的になったりとか、例えば結婚式の前だったりとか、誰かイベントご挨拶の前とかにちょっとイメージを変えたいとか、ちょっとたくましく見せたいとか、ダンスの場合だったんですよ。そういう場合に少しねシミとか、そういうニキビ跡とか少し消えますから、それをやっていただいて、いただければ、ちょっと雰囲気がね変わるかなっていう。あとね脱毛、メンズのヒゲ脱毛だったりとか、そういうのもやってまして、まあ、その単にもね女性がやってもいいと思いますし、ただまあ色づりにしたいっていう方はちょっと真逆になっちゃいますから、ちょっと色をねつけて、ビクトリア・ビッカムさんとかも、染めてるんですね肌をね。でタンニンってウイルスとか の効果もありますんで、まあ、カキタンニンとかもそうなんですけど、ウイルスに強いんですよ。だからそういう効果もあってですね、全体を通しても、まあ、結構いいかなっていうふうに思っています。でそれをね担当してもらってるエステシャンのサキさんなんですけど、今回は僕がこれ切ったやつを実際にじゃあサキさんでも切れるのかなっていうのをですね、なんで今回は100均のハサミ使ったりとか全く皆さんでできるようなものしか使ってませんので、この動画見れば皆さん自宅で絶対できます。はい、今回これ100均のハサミです。100均のハサミを今回使っていくのと、バリカンは2000円ぐらいで売ってるやつで全然いいので、100均に売ってるこのカチューシャを使います。以前のね動画もちょっと見ていただければ、自宅でパーマかけるとかそういう時に使ってたカチューシャなんですけれども、この金のカチューシャ、これを使います。はい、これだけです。これで美容師さんに負けないボブをカットするっていう方法ですね。あとダッカールがあればできます。その前にドライカットで切った方がいいですよ。濡らしちゃうとですね実際の癖がわからなくなっちゃうんで、乾いた状態で皆さん切ってください。濡らすと跳ねるんですよ髪が。僕の検証結果によると、乾いてた方がよりお客さんがやりやすい、で持ちがいいって言われてますから、ドライカットを、まあ、最近はずっと、進めております。お土産とここ延長線のところ、ここは上にストンって上げます。それだけでいいです。余計なことは考えなくて大丈夫です。ここをなんか止めといてください。こういうのでね、もみあげの延長線上、横に引っ張ったところの延長線上、こう上にストーンと開けてください。ここを取ります。あとこのウィッグちょっと段が入ってるから、僕難しいかもしれません、綺麗な僕作るには。1個注意点があります。これ目がちゃんと揃ってるか確認です。これがね可燃ですからちょっと動きますから、
目が均等に揃ってるかなっていうのをこれ確認してもらって、はい、こういう風に頭の丸さに合わせてください。こういう感じです。止まらないとダメです。止まるぐらいにしてください。いいですか。反対に使います。このままギューッと持ってきます。ちょっとねテンション強めにしたいんで少しこの形状を小さくします。コーミングし終わったら一回ちょっとコーミングしますね。このままね、これでコーミングします。このような感じで丸さを作っていきますね。コーミングで先ほどコーミングしましたがカチューシャでも一回コーミングしてください。そしたらはい、このままここちょっとポイントです。口を押さえます。いいですか。首輪を作ります。本当に簡単なんでこれ一回覚えたらマジやばいです。でも皆さん美容師さんちゃんと来てください。これで綺麗に切れたとしてもここで首輪できてますよね。確認は水平かどうかです。バリカン使います。でバリカンでこれウィッグなので人間の肌じゃないからなかなか奥まで入らないんでちょっとなかなか切れないんですけど、ちょっとやってみますね。歯はこうじゃなくていいですか。こうじゃないですよ。こうですよ。皆さんこの後もねすごい今すごいバリカンを使った切り方があるのでちょっと楽しみにしてください。ここはねなんだよって感じだと思うんですけど、ちょっと待ってくださいね。まだすごい方法があるんで、美容師さんでも切れないカットラインが出すバリカンの使い方っていうのがあるんで、それを一般の人に教えます。自宅でもねなかなか切れないと思いますからね。人間だともっとねささって切れてるわけですよ。これウィッグ硬いから歯が奥に入らないんで、えこんな切り方でいいのと思うかもしれないんですけど、実はボブって結構ここで切るのが結構綺麗なライン出せるんですよ。実は美容師さんも知ってる話なんですけど、持ち上げちゃうと逆に段が入っちゃってボブ作りづらいですね。はい、こんな感じ。これでとりあえずここのボブのラインは作れました。意外とカットってね余計なことしない方が手に切れます。ここが検証してるんで大丈夫です。で、このまま溶かします。あくまでも下がこっち、歯が上っていう感じです。でこのままストーンってまた持ってきます。いいですか。このまま自然に持ってきて、ここはねちょっと横が難しいんですけどね、バックのラインと合わせていきます。これ少し前下がりに今してるんですけど、何回かね切らないと、細かいのは後で皆さん切ってください。はい、そしたらここ横のライン、ここでちょっと前下がりにしております。はい、このような感じに前下がりが作れました。まあ綺麗なねこれは今できてるかなと思う。こういうところは後で、ね、切ればいいんで。どう、さっちゃんできてる、できるでしょ、これだったらできる。こちらも同様にこのままシューッとやって、これねほんとぶっちゃけ結構綺麗に切れちゃうんですよ。あんま教えたくないんですけどね、多分もう来られちゃうと思う、美容師さんに。でここをまたね、でもねまだね これの先があるんでね、もっとすごい方法が、ちょっとこれウィッグ薄いからねそれできるかどうか分かんないですけど、はい、これで決まります。超簡単ですよね。これ100均のハサミですからね。この100均のハサミで、あとはここね、ここちょっと長さが左右ね、これ合わせてください。皆さんこう持ってきてね、お子さんでも、いいですから、お子さんの髪でもこう前に持ってきてここでチョキッと切ってください。これ100均のハサミなんで皆さん同じことできると思います。はい、美容師さんこうやって切りますけど、これ難しいんで下に引っ張って上を引っ張ったところ上こうやって切るので、でも全然いいですから、これで大丈夫。はい、 OK で、ですね、次が一番襟足から指4本分いいですか、指4本分のところを横に取ります。いいですか、指4本分横に取ります。指下から指4本分横に取ります。まあ大体ねこのぐらいです、指4本分です。ここをですねまた別で切るんですけれども、なんで切るかっていうと、ここね伸びてきた時に LH 出ちゃうんですね。そうすると僕があんまり綺麗じゃないので、じゃあどうするかっていうと、ちょっと下向いてもらってですね、こういう感じですね。そしてまたカチューシャ使います。であんまりやると上の毛ね取れちゃうから、このままキュッと押さえるだけ。さらに1センチ切ります。これね、しっかり押さえた状態でさらに1センチ切ります。中がちょっと短い感じ、じゃあ上と下つながってないんじゃないかと思うんですけど、別に大丈夫、つながんなくても、はい、そこまで求めるなら美容師行ってください。全然いけますから、これで、長さ同じになるように何回かこれねちょっと引きつけて、人間だともっとスムーズにいきますから、こんなに苦戦しないので。はい、そしたら皆さんもそぎばさみとか持ってないと思うんで、大体ね美容師さんが教えるやつってそぎばさみも使っちゃったりとかしてるんで、
あんなそぎばさみいいやつ持ってないですから、そぎばさみなんか使わなくて大丈夫な方法を教えます。で、前髪の後にちょっとすごいやつやりますね。で、前髪どうやって切るかっていうと、はい、指3本分この鼻の延長線上から指3本分のところを頂点として、黒目の外側と指3本分の点を三角形でつなぎます。ちょきちょき切ってくださいって言われて、指切りますから、これ普通の人がやると。そんなことやめてください。で、そんなのしないで、100均でね、こういうやつもあったりとかするんですよ。これ前髪切るやつね。これなんかここに、フィルムついて目に入らないみたいな、これすごいですよね。でもね、これもね、いいんですけど、はい、余計なもの買わなくていいです。これで大丈夫で、これね、少しちょっとまっすぐにしてもらって、これ何回でも使えますから、長いコームにしてください。これ、ね、長ければ長いほどお客さんやりやすいんですね。まっすぐ下で切るとバツっていうラインができるんです。上にすると重なりができるんです。例えばどういうことかっていうと、下でこう切るとラインが出ちゃいます。だけど持ち上げると、上と毛がですね、落ちることによってずれますよね。そうするとあんまりラインが目立たなくなるので、少し皆さんの場合は、で、持ち上げるって、じゃあどのぐらい持ち上げるのかっていうと、大体ですね、この頭皮に対して45度か90度まで上げてください。これ45度、ここに対してね、ここの角度45度、これ90度、それぐらい上げた方がいいと思います。今は重ためにしたい場合45度、まあ、ちょっと軽くしたければ90度ぐらいでいいと思います。ただあんまり上げると長さが分からなくなるんで、はい、このような感じですね。で、ここはね、これ100均のハサミで、これね、バリカンでこう行こうと思ったんですけど、バリカンって最初の入りが結構強く入っちゃうんで、長さがこっち短くて長くなったりするんで、まあ、ここはハサミでね、一般的な感じでこう100均のハサミでいいんで、はい、長さを確認してドライカットで切ってくださいね。はい、じゃ45度で切ります。このままチョキチョキって、はい、こんな感じで切ります。あとはハサミを縦にこうちょっと入れてもらえれば、工作用バサミでもいけます。はい、絶対持ち上げてくださいね。で、これだけでここね、なんとなくできますよね。はい、前髪はこんな感じです。まあ、シースルーバングの方法とかはまた別の動画で、もし必要があれば皆さん言ってくれれば、シースルーバングも作れます。簡単にスリーウェイバングも簡単に作れます。はい、で、ここからですね、ポイントです。これちょっとね、びっくりされるかもしれないですけど、もう一回じゃあイヤートゥイヤーから止めましょう。で、そぎを使わないでどうやって収めていくかっていう部分なんですけど、はい、これイヤートゥイヤーから今分けてバックですね。で、またこれ使います。これを下からギュッと持ち上げます。で、ちょっと溶かしておいてくださいね。はい、このまま少し R を描きます。先ほどあの強い R じゃなくて、緩やかな R に設定します。で、ここもちゃんと目がねなってるのを確認してください。今度は下から持ち上げてるんで、下が棒状で上が歯ですね。この状態です。はい、この状態で、どうするかというと、バリカン使います。ここは皆さん気をつけてください。毛先のちょっとのところをザクっていくんで、そーっと逃がしてください。皆さんザクっていかないでくださいね。そーっと落としたら、音がしたらもうそれ以上深く入れないでください。音切りくださいね。切ってる音したらもうそのまま逃がしてください。これはちょっと難しいんですけど、セニング使わない方法です。いいですか。あ、ジョジョジョと落としたらもうそのまま奥に入れない、これがポイントです。それが今回の一番のポイントかと思います。薄くなってくるところはあんまりやんない方がいいですね。ジョリジョリってなったらもう離してください。それでいいです。ジョリジョリってなったら外に逃がす。こういう感じです。で、そぎが入りますから。はい、でもこのそぎって結構ビューさんがギューってこうえぐってね、切ってる感じに近いんで、かなり高度なそぎが入ってるんです、実はね。で、サイドいきますね。サイドね、絶対穴開けないでくださいね。で、ここも何回かコーミングして、はい、ここちょっとね、ずれてると引っかかりやすいんで、ここしっかりやって、はい、ここからね、もうすでに薄いんであんまりやんない方がいいですね。やるのは毛先から指4本分のところ以外はやらないでください。危ないんで、はい、そーっとこんな感じです。もうこれ以上やらない方がいいですね。これでそぎ入ってます。歯がね、こういう風になりますから、この歯がしっかりしてるかですよね。これによってコーミングが変わりますからね。はい、しっかりこの歯がなってるか確認して、持ち上げて毛先の、はい、だいたいね、下のパネルの90度ぐらいまで上げてください。で、そーっと逃がす。これですね、本当は営業でも使えるんじゃないかなぐらいの感じです。はい、こんな感じです。で、あんまりね、もうこうやって透けてるところ、こういうところはもうね、あんまり入れない方がいいですよね。透けてますから。はい、これでですね、じゃあね、ボブが
できました。でね、結構ねゴムで留めて切る自分の方法とか結構皆さんYouTube 見てると僕結構最初に考えてやったんですけど結構いろんな人真似しててですね、あとこういうの使って切ったりするやつとか結構みんなパクられるのはまあいいんですけど、なんかあたかも自分のような自分で考えたみたいな感じにちょっとやられてるのちょっと嫌なんで、あまり皆さんパクんないでください。そう、そういうパクリ動画がね結構多くなっちゃうんで、そういう意味でも皆さんシェアしていただければこの人のが大元なんだなっていうのが分かっていただけるんで、うちね結構今おすすめしてるのがヘアリーのバームワックス、これすごい使いやすいんですけど、結構ねカットする前にこれつけてもいいかもしれないですね。その方がまとまって切りやすい場合もあります。僕は結構これカットする時も使ったりはするんですけど、これ一切セニング使ってない状態ですけどね、このライン出せるんですよ。綺麗じゃないですか。で前髪もこういうところちょっと出ますよね。そしたらこうやって美容師さんみたいにこうやって切る必要ないですから、こんな切り方しなくていいんで、出たとこ引っ張ってバツって切ればいいですよ。そのまま出たとこ引っ張ってバツって、はい、そんなね指切っちゃうんでっていう感じで、で襟足のところとかもしね出そうなところあったら、まあ、追加1個でちょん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 ってこう切ってあげるぐらいで、はい、この100均のハサミでも切れますんで、中からグーッとえぐった軽さが出てるんで、ここもねニュアンスも少しかっこよくなって美容室でやってるみたいな感じじゃないですかね。どう？それに切れてるでしょ。こういうこれをちょっとさきさんの方に切ってもらいたいと思うので、まあ本当ね簡単な、すぐ簡単に切れそうでしょ。これね、さきさんの方にもちょっとチャレンジしてもらって、でこのねちょっと隙間とかこの横の隙間とかもさっきのえぐるやつで出るんで、ほら結構綺麗じゃないですか。こうピアスしても結構かっこいいと思うんで、でこれお子さんにやっても絶対かっこいいんで、こういう風にできればいいかなっていう風に思います。まあ、これねじゃあさきさんにこれから切れるかどうかっていうのをちょっとやってみたいと思います。まあちょっとね後編の方ですとこうやっていただきたいなと思うんでお願いします。